you see the light in the sky? Oh, that is my little gift for your life. Many times when I close my eyes, I hope you can hear the sound from my mind. If I can meet you in next life, you are living your life, but you forgot.ただなんでこれ売ったって聞いても、今いいやつ成長株って世の中から上がりきってるのかまだ行くのか、これは微妙なのさ。だから今までの過去実績で言ってくるの。で今これでこれからはこういう見込みがあるから、これから先これまだ行きますよって言ってくるんです。でも実は買ったら全く終わってくれればすげえ得なの。
でも11ヶ月だとちょっとした得じゃない。でもテスラの場合は株価が半分以下にならない限りは元本保証だから絶対損しない。テスラは下がることないですよねって言われてるけど、いやー彼にはだわ。まあね、うん。このプロが簡単に勝てないもの。そう。プロがやって勝てるんだって話。そう。買った株あるじゃん。それをそのままくれるの。でも株価が半分になってるから。こんな格好だけでいいかい？顔映ってないから。そして NG でしょ。NG 消せないからね。プロっぽい。いやーこれもう先生に教えてもらった技だから。うん。いや道具もねパクった道具だから節入ってもう汗がいちだ。